です。ご無沙汰しております。久々に、一発目始めるのはエンジンビルドでございます。エンジンはですね、スモールブロックシボレー350エンジン 5700cc からシボレー383 6300cc に排気量をアップするっていう今回の動画はそういった流れでございます。このエンジンを搭載するお車は1964年のシボレーインパラ、バッテリーが8個も積んであるホッピング車、後ろのトランクルームが激重の車です。ですからドーンとトルクが出ないとダメなんですね。でこのオーナーさんが、ご希望のエンジンっていうのは、まずはレスポンス、それと排気音でバンバンと吹かした時にストレスなく吹き上がってほしい。そして重い車を前に押し出すトルク、そしてパワーの方はほどほどでっていうことなんですけども、せっかく 6300cc に排気を上げるものですから400馬力は超えたいなと思っております。そこでこのインパラをどういうふうに走らすか。走らすっていうのは、大体頭の中のイメージでズコーンとカタパルト状態でこうぶっ飛んでいくような、そういう感じのエンジンにしたいなと思ってます。何かちょっともたつくとかあるんではもう本当ストレスなので、そしてオーナーさんが今回試してみたいっていうのがエーデルブロックキャブレター650の AVS2 で、あれはですねニューラブースターってこう、霧が細かいので全体的にちょっとフュエルインジェクションみたいな持ち味、レスポンスが良くてちょっと薄めに出て、あんまり黒煙が出づらい、そしてどこからでももりもりトルクとパワーが出てきますよっていう、そういうキャブレターなんですね。それを点火時期と組み合わせてどういうふうにうまく使っていくか、こういったものまで考えて、やっていこうかと思ってます。そしてこのエンジンの中身383、ロータリングアッセンブリーっていういわゆるエンジンの中身キットです。これを使って、やっていきます。まずはストック350エンジンを分解します。これだけで見ますと壊滅的ですが、これから化けます。フリーズプラグとオイルラインのプラグを外して、まずは1回目の洗浄をします。カムベアリングとフロントオイルラインのプラグを外して4分の1インチのタップを切ります。使わない部分ですがブロックの破損部分を処理します。砂型でできたファクトリー製造上のバリを滑らかに仕上げます。これは完成した時のエンジンブロックの美しさをちょっと追求して、あと塗装するのにちょっと下がつるっとしていた方が綺麗になりますので、そこを意識してやってます。頑固なプラグはドリルで徐々に穴を大きく開けてエクストラクターで外します。これで2度目の洗浄に入ります。イーグル製383ローテリングアッセンブリー、いわゆるエンジンの中身キット。内容はクランクシャフト、ピストン、コネクティングロッド、それとエンジンベアリングでピストンリングなどです。この重量物が1箱に入っているっていうことがアメリカってすごいと思います。次にブロックの磨きに入ります。これも美観を意識してのことです。次、これはスピードトップというネジ穴専用の洗浄用ツールです。数が多いので非常に効率よくきれいになります。シリンダーホーンツールでホーニングの清掃とホーニング傷をつけていきます。オイルをつけながら3度目の洗浄後、ブロックのジャーナル部分、ヘッド面の計測と確認後、光沢ブラックで塗装をしていきます。そして新しいカムベアリング、プラグ類を取り付けていきます。はじめにフロントオイルラインのタップを切っていたのはねじ込み式のプラグをつけられるようにしていました。この方が叩き込みよりも確実です。ここから組み込みに入ります。メインキャップは順番と向きがあります。必ず外したら外した通りに並べておいてください。クランクシャフトメインキャップのジャーナルは計測済み。そのメインキャップを外します。メインキャップには順番だけではなく向きの指定もあります。矢印がありますので必ず前を向くようにしてください。そして出たストローカークランクシャフト、バランス済みなので単体のパーツナンバーの指定はありませんが、パーツナンバーは 103503750557i。 これはどういうことかっていうと、10はちょっとよく分かりませんが、この350っていうのは350ベースっていうことですね。そして3750、これは 3.75 インチのストロークを意味します。そして57、
これは 5.7 インチの長さのコネクティングロッドを使ってますよっていうことですね。そして I っていうのは I ビーム、コネクティングロッドの断面が I 型のものを使ってバランスをとっておりますっていう、それでバランス取ってくださいねっていうことですね。そういうクランクシャフトです。クランクシャフトはこのツルツル部分、ジャーナルを磨いた時のコンパウンドが残っていることが多いので、エンジンブラシで洗浄してください。エンジンメインベアリングの取り付けです。メインベアリングは手で簡単に取り付けられます。ハンマーなどでは叩かないでください。組み込み用のアッセンブリールーブを塗ったらばクランクシャフトを取り付けます。クリアランス計測をいたしますので、リアシールはまだつけておりません。クランクシャフトにプラスチゲージを乗せてメインキャップを閉めてクリアランスをチェックします。締め付けトルクはエンジンブロックの指定トルク通りに行います。今回のブロックは70フィートポンドが指定です。メインキャップを外しますとプラスチゲージが潰れています。この潰れ幅を測ってクリアランスをチェックいたします。 0.0015 インチなので少し狭いですが許容範囲です。ここをちょっと回すエンジンでシビアに見ますと 0.002 インチぐらいが好ましいんですけども、このぐらい 0.0015 ってちょっと狭いので、そしたら念入りに慣らしをしていただいた方がいいと思いますね。よくエンジンビルダーさんでかなりシビアなビルドをされる方っていうのいらっしゃるんですけども、そういった方は例えばここのクリアランスが 0.0018 にしたいなとか、002に近づけたいっていう方でしたらば、わざわざ1回クランクシャフトを剣まで内燃機屋さんに出すんですね。そしてこの数字を指定して 0.0018 インチまで持っていくとか、002まで持っていくとか、そういうやり方をされる方もおります。ただやっぱりそれコストかかりますから、許容範囲である限りはいいのかなとは思うんですけども、あとはもう一つですね、エンジンベアリングで少し幅が狭いとか少し広いとか、それで若干調整ができることもありますので、その辺はまた追ってご説明したいと思います。クランクシャフトを外してリアメインシールを取り付けます。リアメインシールをブロック側に RTV で固定します。クランク側にはアッセンブリルーブを塗ります。再度メインベアリングにアッセンブリルーブを気前よく塗ってクランクを乗せるスタンバイ完了です。クランクシャフトを慎重に乗せてメインキャップを取り付けます。一番後ろ5番キャップには表面に RTV を塗ってオイル漏れ対策をします。ボルトにアッセンブリールーブを塗って3回くらいに分けてトルク締めをしてメインキャップは完了です。滑らかに回るかを確認します。油膜の中でクランクシャフトが回っていれば OK です。I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality, is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff till you're greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, I'm always yeah. running with pain, she likes to hurt me and name. I'm always working to change, but she's still looking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me. But they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone
positivity. I feel like we all just hate on everything, it's killing me. 次にピストン。キースブラック製のフラットトップピストン。ボアサイズは 4.030 インチ。コネクティングロッドはイーグル製 I ビーム。ピストンピンが入る部分は圧入ではなくブッシング、手でスッと入るフローティングになっております。コネクティングロッドにも向きがありまして、テーパーになっている方をクランクシャフトの外側になるように、締め付けトルクは40フィートポンドに指定されています。次、ピストンリングのギャップ確認。ピストンリングのギャップっていうのは、このピストンリングのこの隙間のところですね。この輪の隙間。ピストンリングはキットに入っているものなので、基本的にはギャップレス。このギャップが適正かどうか測ります。ピストンにコネクティングロッドを組み込みましたら、ピストンリングを組み込みます。はじめはオイルコントロールリングから。オイルリングの上下にはシムが入ります。これも切り込み部分が重ならないようにずらします。向きはピストンリング5個のマニュアルに従います。続いてピストンリング。ピストンリングは取り付ける前にエンジンオイルに漬け込みます。漬け込み加減はビルダーによって様々です。ピストンリングにも上下向きがあります。取り付けはセカンドリングから専用ツールで行います。次にコネクティングロッドベアリングです。コネクティングロッドのキャップを外してベアリングを取り付けます。今回のベアリングには上下の指定はありません。ただしハイパフォーマンスタイプのベアリングには上下がありますね。アッパー、ロアっていうのがありますので、その辺ご注意ください。これでブロックにピストンを組み込みます。ご存知だと思うんですけども、ピストンの向きについて、向きですね。まずここにバルブの逃げがあります。これバルブリセツっていうんですけども、これがですね、エンジンブロックのこう外側ではなく、この内側に来るようにですね。中にはこれが反対側にもついているのがあります。ただ今回はこの2つ、インテークとエキゾーストバルブ、大きさも一緒です。ものによってはインテークの方が少し大きくてエキゾーストが小さいっていう場合もあります。そこのところは注意してください。これはブロックの内側に来るのが正しい向きです。次、コネクティングロッドですね。コネクティングロッドにも向きがあります。こちらはここの部分がですね、テーパーになってます。こっちは平らになってます。でこのテーパーがクランクシャフトの外側に来るようにします。そうなるとスモールブロック絞れですと、まずはバルブリセツのあるところがこちら上になりますね。そしたらばそのままテーパーのあるコネクティングロッドのビッグエンドっていう部分なんですけど、このクランクシャフトに触るところは左側になります。それで全部8本入ります。コネクティングロッドが入りますクランクシャフトの部分を見ていただきますと、こちらの外側がテーパーになってるんですね。こうテーパーになってます。こっちもテーパーになってます。ここに先ほどのコネクティングロッドのテーパーになっている部分がここにパチッと入るようになります。クランクシャフトジャーナルにアッセンブリールーブを塗ります。コネクティングロッドベアリングにもたっぷりと塗ってスタンバイします。シリンダー側にはエンジンオイルを塗っておきます。普通はこうアッセンブリールーブとかね、ちょっと粘度の高いものをシリンダーに塗っておくのがいいんですけども、これは組み上がったらもう割とそんなに時間を空けずにエンジンをスタートしますので、今回はエンジンオイルを塗ってそれでやっていきます。このスタンバイができましたら、ピストンリングコンプレッサーを使ってピストンを組み込みます。ピストンをシリンダーに入れる際にはコネクティングロッドがシリンダーに触れないように注意します。すべて組み込みましたらば、クランクシャフトと同時にクリアランスもチェックを行います。これもグリーンのプラスチックゲージで測ります。数値は 0.0018 くらいだと思います。ストリートエンジンとしましては OK だと思います。アッセンブリールーブを塗り仮組みをいたします。これを発行を行います。トルクレンチでコネクティングロッドボルトを締め付けます。今回の締め付けトルクは40フィートポンドが指定です。次、オイルポンプ。ハイパフォーマンスエンジンですので、取り付けはスタッドボルトを使います。オイルポンプドライブシャフトもガイド付きのヘビーデューティー。オイルポンプはハイボリュームでストレーナーショートタイプで溶接していきます。これでショートブロックが完成です。次にカムシャフト。カムシャフトはコンプカムズ050ドレーションでインテーク218、エキゾースト224。重い車ですのでスタートのダッシュ力を稼ぎたいんですね。そこで
インテークとエキゾーストの角度を若干ずれてる方を使ってます。これでちょっとトルク重視っていう感じなんですけども、あとはパワーを出すのに今度はバルブドレインの方のバルブをもうちょっと大きく開けるロッカーアームっていうそういうようなところまでちょっと考えて今回は、このぐらいのカムシャフトを使っております。タイミングチェーンはダブルローラー、カムボルトは ARP のハイパフォーマンス、組み込みはクランクスプロケットから、カムシャフトは付属のアッセンブリールーブを塗って慎重に組み込みます。スプロケットはマーキングをぴったりと合わせておきます。この状態は6番の上視点の状態です。これは調整式のビレットタイミングポインター。タイミングカバーを取り付ける前にハーモニックバランサーの0を確認しておきます。本来はタイミングカバーとオイルパンを取り付けてからヘッドの組み込みに進みますが、タイミングカバーがパーツ待ちなんですね。まずこのショートブロック、ショートブロックっていうのはだいたいここら辺までなんですけども、ここシリンダーヘッドが乗っかったら今度ロングブロックってなっちゃうんですね。このシリンダーヘッドのない状態のエンジンをショートブロックって言います。ヘッドが乗っかっていろいろバルブ周りもできてくればロングブロックっていうそういうような振り分けになってる。流れからいきますとカムシャフトを入れて次にフロントタイミングカバーですね。よくメッキのとか綺麗なやつ、そしてオイルパンを取り付けます。そしてハーモニックバランサーを取り付けます。そしてそこまでやったらば順番的にはなんですけども、次ヘッドそこで始めていくんですね。ただ今フロントカバーがパーツ待ちになってますので、そこら辺はちょっとぶっ飛ばしてヘッドの方に入らせていただきます。今回使用するヘッドガスケットはフェルプロ、パーツナンバーが 501SD、 NA エンジンで対応出力1000馬力、水回りにはシール処理がされており信頼性バッチリのヘッドガスケットです。ピストンリング組んでいきます。ピストンリングはまず、セカンドから入ります。セコンドリングですね。ここに見づらいんですけどトップって書いてあります。これが上になります。そして、ピストンリングを入れるツールはこれですね。これです。この一番安いやつが一番入れやすいんですね。これをこう引っ掛けまして、まずセカンドリング向きがこっちですね。次トップリングですね。トップリングはこの内側に溝があるこのテーパーになっている方が上になります。これはですね、おのおのピストンリングの種類によってメーカーにもよっても違うんですけども、マニュアルに書いてあります。それに従ってください。入りました。このピストンリングの切りかけの方は必ず重ならないようにしてください。これ重なっちゃうとバンバンオイル上がりとか始まります。これも、マニュアルに従ってください。ものによっては対角にっていうよりも前後にしてくださいとか、こう縦にしてくださいとかいろいろあります。
このピストンリングはこんな感じでちょっと真横よりもちょっと上気味。ピストンの向きについて、向きですね、まずここにバルブの逃げがあります。これバルブ離節っていうんですけども、これがですねエンジンブロックの外側ではなくこの内側に来るようにですね、中にはこれが反対側にもついているのがあります。ただ今回はこの2つ、インテークとエキゾーストバルブ、大きさも一緒です。ものによってはインテークの方が少し大きくてエキゾーストが小さいっていう場合もあります。そこのところは注意してください。これはブロックの内側に来るのが正しい向きです。次、コネクティングロッドですね。コネクティングロッドにも向きがあります。こちらはここの部分がですねテーパーになっています。こっちは平らになってます。でこのテーパーがクランクシャフトの外側に来るようにします。そうなるとスモールブロック絞れですと、まずはバルブ離節のあるところがこちら上になりますね。そしたらばそのままテーパーのあるコネクティングロッドのビッグエンドっていう部分なんですけど、このクランクシャフトに触るところは左側になります。それで全部8本入ります。そしてエーデルブロック製 E ストリートアルミヘッドを取り付けます。ヘッドボルトには RTV を塗っていきます。アウターシリンダーヘッドボルトにはオーナー指定のガードナーウエストコット製棒体クロームヘッドボルト、インナーシリンダーヘッドボルトには ARP、 ヘッドボルトトルクは65フィートポンドが指定ですが ARP ヘッドボルトとフェルブロヘッドガスケットの指定が70フィートポンドですのでそちらに従います。締め付けトルクは3段階で、締める順番はナンバーワン、中心から時計回りに外側に円を描くように締め付けます。ヘッドがつくと V8 らしくなって美しくなります。もうこのまんま乗せないで飾っときたいなみたいな感じになってきますね。これでヘダースとかつくともっといい感じになりますね。
V8 ってすごいですね。次にロッカーアームスタッド。ここのトルクは50フィートポンド。ここよく新品ヘッドで意外と閉まってないので気をつけてください。一応確認はされた方がいいと思います。次にインテークマニフォールドの準備をします。クロームがかかっておりますのでネジ山をクリーニングします。1964年シボレーインパラ入庫と同時に350エンジンを下ろす準備を進めます。フロントカバーが届きましたのでタイミングポインターまで組み付けてオイルパンに進みます。オイルパンガスケットを取り付ける前に角には RTV を注入するように塗っておきます。ガスケットには両面 RTV。ここは美観を取るかオイル漏れを取るかどっち寄りで考えるかっていうところが非常に悩むところですね。ちょうどいいところでやってバシッと決まれば綺麗でオイル漏れもしない状態になるんですけども、ちょっと多めに塗っちゃいますよね。オイルパンからはみ出た RTV は乾いてから切り取ります。ハーモニックバランサーを取り付けましたらばバルブタイミングの準備のためにクランクツールを取り付けておきます。これはハーモニックバランサーのセンターボルトでも代用できますのでわざわざこういうクランクツールとかそういうのは買うことないと思います。次バルブトレイン。使用しますハイドラリックリフターはトリックフロー製。高いプレッシャーで安定していますのでこのリフターがお気に入りです。取り付けは内部にオイルを注入しながら16個行います。プッシュロッドは黒森製、長さはカスタムでヘッドに合わせています。インテークマニフォールドの前後にはがっちりと RTV でコルクガスケットを固定しておきます。前後のコルクガスケットはインテークマニフォールドを乗せて一晩寝押しします。これは別動画でオイル漏れをさせないインテークの取り付け方法みたいな動画もありますのでそちらの方でご覧になっていただければもっと分かりやすく解説しておりますのでよろしくお願いします。スチール製ローラーロッカーアームは 1.6 レシオ。ノーマルよりも高いレシオでバルブをより多く開けてくれます。これも、ちょっと何回もすいませんけども、バルブタイミング簡単にバルブタイミングの調整を行いますっていう動画も別動画でやっておりますのでもしそこら辺でご興味のある方がいらっしゃいましたらばご覧になってください。次オイルフィルターを取り付けます。これは油圧系統に専用工具で事前にオイルを回しておくためのアクションでオイルフィルターは取り付ける前にオイルを入れておきます。次インテークマニフォールドの取り付け。事前に接着済みのコルクガスケットの角に RTV を押し込みます。インテークマニフォールドの前後部分にはインコースに RTV、 ガスケット側には水回りウォータージャケットに RTV を塗りインテークマニフォールドをずれないように乗せます。これでスモールブロックシェビー383ストローカーの完成です。早速1964年シボレーインパラに装着しました。スターターはリダクション式クロームハイトルクスターター。排気温度が高くなりますので配線には気を使います。次にスパークプラグ。スパークプラグは NGK-FR5 ワッシャータイプでリーチは長め MSD で点火しますのでプラグギャップは 1.1mm からヘダースプラグワイヤーを取り付けて次にプーリーブラケットに取り掛かります。今回のベルト周りはショートウォーターポンプサイドマウント。キャブレターはエーデルブロック AVS2650CFM。 最後にヴィンテージエアジェネレーション5エアコンを取り付けて完成です。ブレイクインをした後のセッティングに入ります。
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe we can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? To fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life.詳しいセッティングの内容はまた別動画でお伝えしようかと思っております。 Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I
don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.